の着物着方教室、佐久間です。今回は半幅帯を使って大振り矢の字結んでみようと思います。大振り矢の字の形はこのような形ですよ。矢の字を結ぶ時の手先の幅を今回はね、ワイドに広げてみました。手先ってね、ちょっとしか見えないようですけども、ここが広がるだけで案外とボリューム感出すことができるんですね。で、この矢の字、なかなか難しいというのが帯の長さの調整の仕方じゃないでしょうか。今日はこの後の実践編で、まずは矢の字がきっちりと取れる垂れの長さを確保する法則をお伝えをしています。手先から測っていっても上手にできる方は難なくできると思うんです。ですけども、タレを胴の中に入れ込んで処理する、案外大変ですよね。今日の法則を使っていただければ、もうバッチリと矢の字の形作ることができますよ。皆さんも半幅帯お手元に用意をして、後でって言わずに一緒にやってみてくださいね。まずは一緒にやって、それからレッスンレッスン楽しみながらやってみてください。必ず大振り矢の字結べますよ。それでは大振り矢の字結んでまいります。使うものからご説明していきます。帯板はいつも通り後ろまで続いている前結び用の帯板です。皆さんも前結び用の帯板を装着されたら、前を持って左右にね、少しこうやって動かしてみてください。この時点で動くようならば、帯板がちょっと留め方緩いか、もしくはこの帯板の下の伊達締め、滑る素材じゃないかな、ちょっと確認をしてみてくださいね。滑る素材の伊達締め使っておられると、いくら帯板をしっかり留めても横にずれてしまいます。そうすると襟元崩れる原因になりますので、ここまずは要チェックです。手の代わりをしてくれるクリップは一つです。中心に留めておきます。半幅帯、今日はね、皆さんがお持ちの長さでできる結びですよ。ですけども、あまりね、3m40とか30では胴に私のようにちょっと長さを取ってしまうときには短いかもしれません。4メーター弱ぐらいのものがちょうどいいと思います。最後、今日は大振りの矢の字ですから、帯締めで固定をしていきますよ。では大振り矢の字結んでまいります。今日は最初が少しいつもと違います。いつもでしたら手先の長さを測りましょうというふうにお伝えすることが多いですけども、今日はまず垂れの長さを確保していきますよ。測り方はいつも通り、右の手を伸ばして基本の長さから測っていきます。基本の長さ55センチを測ったら、右手一緒に押さえます。ここから基本の長さは55センチですよね。80センチから90センチ取っていきたいんですね。ですから、私の目分量、手の大きさで下を折って、これで約70センチ、あと10センチ、15センチっていうとこですか、足していきましょう。これが後で垂れの長さになっていきます。ここからどうやって手先を取るかというと、右手押さえてますよ、今のとこ。背中でごっちんこして、胴下巻きの長さを取ります。胴に二巻きですから、もう一つ同じ長さを取ります。これ柄出しの時とね、同じような法則ですよね。二巻き取ったら、右手に持ってるとこ全部離します。左側にある
先になりますよ。手先は右側に行きたいですから、ここで反対返しにして、はい、今の位置をクリップで止めます。手先の長さちょっと長いですけども、右の肩に預けておきましょう。左手で背中まで、右手で迎えに行って、その場で回るです。ちょっとね、特殊な取り方ですけど、こうして取ることによって後で作る矢の字の形が作りやすいです。2周回ったら手先入れ替えていきましょう。右手は帯の下、手にかぶせておきます。左は指先で揃ってるか確認しながら、背中まで内側の1枚をつまんで、じわーっと引き締めです。はい、迎えに行って沿わせてきたら手先を下ろしましょう。真ん中のクリップ右手で取って、半幅帯ですからいつも右脇下に留め替えましょう。クリップで留めたら手を離して大丈夫です。前の手先左脇に移動したら裏返し、元をきれいに広げて、まず半分折りにしますよ。耳を揃えながら上に上がってきたら、折りきれないとこ左手の親指で帯板と帯の間に戻しておきましょう。今日は貝の口系矢の字ですから、タレを上に重ねて結んでいきますよ。タレを上に重ねたら全部引き出して、はい、結びましょう。この時に全部をギュッと締めてしまうと、この中の斜めのラインが汚くなりますので、上のタレはキープして手先をぐっと引き下ろしていきます。ちょっと緩みやすいなっていう時は、右のクリップを取ってこの結び目の下線止めておくと扱いやすくなってきます。はい、そうしたらここで矢の字の真ん中の部分作っていきますよ。最初に80センチもね、取ってありますので、ここ簡単です。タレ先を外側に折り上げてきて、今日は後から入れる手先幅をね、広くしたいんですね。っていうことは、こっち側手先が出る口の方、帯幅欲しいんですね。帯幅を確保してここで上げていきましょう。ここに帯幅が入ってきますよ。はい、そうしたら下のクリップを取って、上をちょっと止めておくと手を離しても大丈夫。はい、今度は下の手先です。裏返して開きましょう。今日は手先の幅、帯の幅を開いて使っていきます。開くことによって、この先っちょあっち進めっていう風な矢の字の印ができてきますよね。はい、このまま先ほどのところに上げ込んできて、今日は形の部分から取りましたので、手先長いことありますよね。これは皆さんのお持ちの帯によって余りの長さは変わってきます。ですので、ここで長さを調整して折り込んでいきましょう。私はこれぐらい、中に少し折り込みましたよ。はい、それをこの中に入れていきます。入れるときにちょっとクリップを取って、はい、スルスルスルと差し込んでいきましょう。はい、ここの三角地帯も綺麗に出していきますよ。はい、そうしたら最初に出たとこと手先の出方調整して、またクリップで留めておくと作りやすいですよね。はい、そしたら帯締めです。ポイントがあるときにはポイントが右側に、はい、中に入れ込んで、後ろで仮結びです。一回結んだら右と左を変えて差し込んでおきましょう。上のクリップ取っていきます。ここで最終的に形を作っていきましょう。今ここちょっとシワがありましたよね。シワがあるときにはここで調整をしていきますよ。角度いいかな、ここで調整をします。お袖を上げたら左
脇を持って回していきましょう。持ち上げたらスルスルスルと帯だけが回ってくれます。襟元は回りませんよ。帯締め結び直していきます。針結びをほどいたら長さを整えてたるみを後ろに押していきましょう。のし目結びです。ご自分の右側だけを扱って動かすようにしていくとのし目結び簡単に覚えていただけます。はい、脇まで持っていきましょう。空気を出します。今日はちょっとかっこいい系ですよね。帯も前を少し出して胸からお腹のライン作っていきます。これでおんぶり矢の字出来上がりです。手先を広げることで背中のボリューム感出すことができますよ。皆さんお持ちの帯でチャレンジできます。ぜひ結んでくださいね。お気楽屋の着物着方教室でした。